新小倉橋と小倉橋。新小倉橋は、神奈川県相模原市緑区の神奈川県道515町、地区川尻線にあり、相模川に架か,かる道路橋である。1938年に開通した小倉橋は、道路幅が4.5メートルと狭く、1車線しかない道幅のため交互通行を強いられ、朝の通勤時や交楽シーズンなどには、渋滞が発生していた。そのため、 約100メートル上流に地域住民の悲願でもあった片側に車線の新小倉橋を建設することとなり1989年に着工し2000年3月竣工、2004年3月6日に16年目にしてやっと開通した新小倉橋の開通によって渋滞することがほとんどなくなり利便性の悪さが解消された倉橋より標高の高い地点に 大景観の橋梁を建設するために、小倉橋と新小倉橋が重なる景観に十分配慮し、各部位を軽快に見えるようにデザインされている。仮設工法は、建設時は日本での施工事例がほとんどなかったピロン工法を用いるなど、当時の最新工法が用いられた。また、毎年夏の短期間の夜に、小倉橋と共に新小倉橋のライトアップが行われており、 幻想的な光に照らし出される橋を見ることができることでも知られている。三つ橋城山大橋から新小倉橋、新小倉橋小倉橋高田橋、相模川水路橋から新昭和橋。ありがとうございます。